明日から最大10連休のゴールデンウィークです。皆さんはどのように過ごすんでしょうか。今年ならではのおすすめスポットが浜松市にありました。今年のゴールデンウィークは最大10連休となっていますが、皆さんはどう過ごすんでしょうか。子供連れのこちらの男性は、ゴールデンウィークはもしかして、はい、全部休みです。なんと平日3日間の仕事を休むことができ10連休になったそうです。何されるんですか。とりあえず子供の時間かなとは思ってるんですけど、まあ、あと予定は今特にないので妻とちょっと予定を決めて、はい、どっか出かけるなりしようかなとは考えています。対照的だったのはこちらの男性。配達員なんですよ。じゃあお休みはないんですよ。貧乏暇なしなんで頑張ります。さまざまな過ごし方があるゴールデンウィーク、貴重なお休みに県内でも楽しみたいスポットが。園内の入り口から入ってすぐの花の原というところにやってきました。こちらは花博の開催に合わせて作られた新しいエリアなんです。こちらは季節によって移り変わる野原を表現した花の原。爽やかな春の訪れを感じさせてくれます。そして今最も見ごろを迎えているのが、ご覧ください、とってもいい香りに包まれています。この藤の花のトンネルは80メートル以上にわたって続いているそうなんです。辺り一面を埋め尽くすように咲く満開の藤の花。紫の野田長藤と白藤の2色が織りなす光景に圧倒されます。ゴールデンウィーク限定で夜にはライトアップも。期間中は夜8時まで美しく照らされた藤の花をゆったりと眺めることができます。ゴールデンウィークの後半からはバラの方が咲いてきますので、花のリレーをまず見ていただいて、それで花博も一緒に楽しんでいただけたらと思います。